リスクが高いのはあれだから。よいしょ。はい、それでは今日はこれです。ブドウにジベレリン、これはもうやってあります。で今やってあるので、早いやつはもうこんなこれ3日前ぐらいにやった。何かいるぞ。これなんだ、雲だ。なんか赤い雲がいる。ほら歩いてる。なんだろうね。まあ雲ならいいでしょ。ほら大きい。もうつけて3日ぐらい経ちますね。ジベレリン、前回アグレプトストレプトマイシンをかけて、それで花が咲いてきたので、これをジベレリンをやるんですが、これちょうどこれが満開かな。ちょっと待って、これ置いとこう。はい、これがちょうど満開ぐらいですね。これが一粒、ほら見える？これが一粒ね、まだ皮かぶりというか、これは冠かぶってっから、これはまだ咲いてない。咲いてんのがこのなんかちょっと玉ねぎっぽくなって先っぽが、これが咲いて、これとこれがまだ咲いてない。ここも咲いてない。咲いてないからやってなかったんですけど、今日もうやっちゃいます。これぐらいだったらこれの作り方自分用にまた取ってあるんで、こんな感じです。はい、それではシャインマスカットのジベレリンを作っていきたいと思います。はい、ジベレリンは、25ppm で作ります。25ppm は2リットル、小スティックを2リットルにこれ1本入れると 25ppm なので、今これ 500cc 用意しましたので、これを4分の1、1.6mg 入ってるので 0.4mg、測ってまいりました。入れます。残ってないね。よし。そしてフルメット、これは意外と高級品なんだよね。フルメット、これはね、花ぶるいって粒がポロポロ落ちちゃうのを防ぐためにしっかりとつけるために入れます。これは 5ppm、1リットルに 2cc を入れると 5ppm になるということなので、これね、フルメット買うとついてくるスポイト、これをここの 1cc の部分まで入れます。はい、1cc。 高級品だからちゃんと使う。はい、こぼしたらもったいない。そしてね、うちはね、染め粉入れます。染め粉、ジベレリンについてくる染め粉。これすげえ赤くなるかな。こんなもんで十分かな。で、あとはこれをかまして、ジベレリンがねまだ下に残っていくからね、これよく溶かさないとジベレリンの粒々がなくなるまでよく混ぜます。はい、これで出来上がりです。はい、ジベレリンそんな感じでやってあります。作りました。でこれをこう一番上までかぶせて、でちょんちょんっていい感じで、ジベレリンはこういう天気が一番いい。ちょっと曇った天気、雨が降らず、うちはまあ雨よけしてあるんで雨の時でも別にいいんですけど、雨で流されちゃうと効きが悪くなっちゃう。なんかね、つけて5時間後に何ミリとかまではやり直さなきゃいけなくなっちゃうんで、雨が降らないで一晩待てるような時にやるのが
いいと思います。そしてあとは開花、さっきのやつがほぼ全開。これが満開かな、大体。これ満開じゃない。ほら、一番上が咲いて終わったみたいな感じで。これが満開なんで、満開から満開後3日までにやってくれっていう。大体だからね、これやりだしたらね、ほぼ毎日やらなきゃいけない。これもやってない。赤くなってないから。これやります。2回やる必要ないんで1回で。これはもうやってあるね。ほら、赤くなってるから。でね、まだうちの方でね、遅い開花のやつがあるんだよ。これはもうほぼ全開でしょ。これはほぼ満開。たまにこう冠ついてるやつあるけど、これぐらいだったらもう満開なんでやっちゃいます。でこれまだ全然咲いてない。これが咲いてない。これはまださすがにできない。でこれも咲いてはきてるけどまだ無理だね。あ、ちょうどいいのがあった。これさ、こう花が咲いてきて、これはもう先っぽがこのちょっと角が出てるやつはこれもう咲いてるんで、花がこれ剥がれそうになってる。この冠が多分取れるよ。取れた。この粒の冠がこれ手でこれが勝手に外れてって全部なくなればいいんだけど、これもまだもうちょっと早いね。結構まだ咲いてないのがあるから、これはまだキープ。これは咲いてる。これ変なやつだな。先っぽがないけど一応つけてみる。先っぽがないブドウはどうなるか。ちょっとよし。でこの液はだいたい冷暗所に保管しとけばとか冷蔵庫に保管しとけば、まあ3日4、5日経っても全然使える。1週間使う人もいるっていうぐらいだから。まあでもこまめに、僕はさっき作ったみたいに僕は 500cc で作ってるんですけど、こまめに面積に合わせてでその都度作る方がいいかもしれないですね。あまり長時間置くと効き目が鈍ってくるから。それはうちのメロンも一緒。メロンも1日2日ぐらいで使い切っちゃってまた新しく作るっていう風にやってるんで、これでかい房。よいしょ。よし。これでね、晴れてるとね、こうちょんっつってっていうのもジベ焼けっつってジベレリン焼けっつって花の粒というか粒々に斑点がついたりしちゃうんだよね、焼けて。それはでも一番リスクが高いのはあれだから。リスクが高いのは結局太陽ね、直射日光でジベレリンやった後に直射日光がパーンって当たってそれで焼けちゃったりするから、だからこういう天気でやりたい。ここにもでかいのがあるよ。でかいのがやべえ、これ下向かねえじゃんな。こんなでかい房を作りきれるか。すげえでかいよ房が。どうだ。よいしょ。はい。ここいらこれほら、今日満開ぐらいでしょ。ちょうどここいらがまだ咲いてないのがあるけど、もうこれつけちゃう。はい、これはもうついてる。これがついてない。よいしょ。上まで全部の粒、ついてない粒は種が入っちゃうから
全部つける。なんか血が出たみたいについちゃうね。しょうがないね。あとだからつけ忘れだけ要注意です。これも3日目だから最終日に近い。これはつけてあるな。これはつけてある。これつけてない。ほら。これサムネイルに使えるように中に映るようにいきます。はい。はい。これはもうついてる。ほら。ついて1日2日するともうすぐ粒が出来上がってくる。とりあえずこれは1回目のジベレリン、それこそフルメットが入ってるんで、フルメットは花ふるいって言って、ある程度こういう風になってくるとこの粒々がポロンポロン外れちゃうっていう時が自然に取れて歯抜けになったりするんで、それがならないようにフルメット 5ppm 入れてます。副作用としてね、皮がねちょっと硬くなるっていう場合もあるけど、まあそれは育て方でどうにかなっちゃうかな。なんつうのかな、あまりどっちにしろ窒素が効きすぎるとブドウも硬くなっていくんで、うまいなんつうの非売管理で、これもちょっと早いけどちょっといやもうやっちゃおう。あと3株ぐらいだね。で今回これやっちゃえばここにもあった。こんな感じでなんだかんだ言ってちょっとずつ勘定してやったら100以上は多分なってると思う。詳細にはカウントしてないけど、だから今年はそこそこ取れるはず。ここにもある。これもやってないやべえ、動画回しながらじゃないでちょっと真剣にいろいろ探してやらないといけないね。でこれジベカップって言ってさ、ジベレリン買う時にさカップがついてくるっていうんだけどさ、うちの方はさどこにもジベカップ付きのジベレリン売ってないんだよな。今度コメリに聞いてみよう。それとジベレリンとフルメットは概要欄にもしよければ買えるようにしてあります。Amazon と楽天、ぜひそちらから買ってもらえると僕のところにちょっとだけ収入が入ってきます。よろしくお願いします。はい、じゃあそんな感じですね。結構ね重要な仕事です。シャインマスカットの種をなくすっていうやつ。アグレプトとアグレプト、ジベレリンって3回種抜き作業をやることによって完全に種がなくなる。もう安心して種がなくなるっていうことなので、シャインマスカットやってる人はやった方がいいですね。シャインマスカットはみんな種がないと思って食べてくれたり買ってくれたりするんで、やらないとダメだ。やった方がいいことですね。で2回目のジベレリンはどっちかっつうと玉の肥大をさせるっていう目的の方が強いかな。まあもう一回やりますかっていうことですね。はい。結構ね順調に来てます。枝管理もちょっと忙しい中、朝とか夕方ちょっとずつ見ながらこう葉先っつうか新種をつまんだりしてるんで、まあなんとかやれてきて、ジベレリンがとりあえず花満開から3日までにやらないといけないっていうタイムリミットがあったんで、なんとか間に合うようにできました。はい、それでは今日はジベレリンをやってきました。皆さんもジベレリンやってるでしょうか。よかったらコメント欄にコメントで教えてください。もしよかったらグッドボタンをください。チャンネル登録をいただけるともっと嬉しいです。今日もありがとうございました。